んにちは。スピリチュアルの女神です。ツインレイに対して感じる無条件の愛はどんな形をしているの？愛とは目に見えないものなので形にすることが難しいですよね。しかし私たちのいる物質的地球では形にすることでその本質がわかりやすく理解できることも事実です。その事実を踏まえて今回はツインレイに対して感じる無条件の愛の形、行動にしてお伝えしたいと思います。ツインレイへの無条件の愛。ツインレイに対して感じる無条件の愛は宇宙への一体感と同等であり、それはツインレイ以外の全ての愛へとつながっていきます。無条件の愛とは見返りを求めず、ただその相手の幸せを望み行動することですね。ツインレイに出会った瞬間からその無条件の愛が自分の中で壮大に広がっていきます。具体的なツインレイへの無条件の愛の形とは、できることすべてに最善を尽くす、ありのままの自分でいる、待つ、許す、主にこの3つの行動に現れます。1、できることすべてに最善を尽くす。ツインレイに対してできること、力になれることすべてに全力で尽くします。この尽くすという行為は主にツインレイのチェイサーの役割を持つ女性側が行います。愛するお相手に尽くすといった自己犠牲は美しい反面エゴでもあり、あまりにも自身をないがしろにしていればやがて不満が募り見返りを求めます。その見返りが返ってこない場合、普通の恋愛ならそこで別々の道を歩むのですが、ツインレイの場合は尽くす側が限界を達すると、ツインレイのお相手に全てをさらけ出し鬼のごとく切れます。ツインレイの相手は自身の半分の魂を持つ相手です。寂しかった幼少期の自分を相手に投影し尽くします。自分自身が目に見える形で存在するので、過去に遡り自身相手を癒し続けます。しかし現在の自分は無理をしているので苦しくなり泣き叫びわめいて切れます。この流れは一見悪いことのように感じますが、逃げずに自己と一生懸命向き合い統合へと向かっています。そうしていく中で過去の傷は癒えていき、ツインレイの相手の向き合うことに寄り添うといった大きな無条件の愛に、より現在の自分も癒され、自分の生まれた意味がわかるようになります。2、ありのままの自分でいる。ツインレイへの無条件の愛とは、ありのままの自分でいることです。一見自分のわがままにも感じますが、ツインレイはあなたの魂の半分を持つ自分です。考えていることはお見通しで、嘘はつく竹無駄です。ありのままの自分でいることが無条件の愛には必須です。3、待つ、許す。ツインレイの相手には待つこと、許すことが何度も何度も求められます。自分自身の半分の魂を所有しているツインレイは、陰陽のマークのように同じ円の中でも全く異なる性質を持っています。あなたがどうしても理解できない行動や許せない部分をツインレイのお相手は何度も繰り返して目の前に突き立てます。あなたがその問題に立ち向かい何度も反発していくうちに、次第にお相手を変えようとするのではなく、受け入れて待ち許すことが無条件の愛だと気づきます。その時に魂は二つで一つの真の一体となり統合へと向かいます。男性霊の無条件の愛。ツインレイの男性は自分の相手である女性をとても特別に大切に思います。その愛の深さは
計り知れないほどなのです。慈悲の愛、無償の愛を注いでくれます。相手の女性がどんなにわがままを言っても全てを受け入れてくれるのです。決して見返りを求めることはなく、また自分の愛を押し付けることもなく、相手の女性をありのまま受け入れ、無償の愛を注いでくれます。それではツイン男性の愛の広さはどのようなものなのかを見ていきたいと思います。ツインレイの男性は、相手の女性がどんなにわがままでも全てを受け入れてくれます。無条件の愛で相手の女性を愛するのです。ツインレイの魂の目的は、現世で無条件の愛、真実の愛を学ぶこと。ツインレイの女性がたとえ醜い外見だとしても、全くそのようなことは関係なくて、ただ相手の女性のすべてが愛を惜しくてたまらないのです。ツイン男性は相手の女性のすべてを受け入れることで、自分自身も満たされるのです。愛する相手のためなら命も惜しくないと思うほど、ツインレイの男性が持つ愛は深いのです。前世からつながっていた魂であるツインレイの女性、ずっと長い時間探し求めてきた相手なのですから、その女性のためならば命がけで相手を守ろうとするでしょう。一生かけて相手を守り抜くという覚悟が決まっている深い愛なのです。ツインレイの男性は常に誠実で、相手の女性にはいつも本音で話してくれます。自分にとっての大切な存在に出会えたわけですから、決して嘘をつくことはありません。ツインレイの男性は、相手の女性には自分のありのままの姿を見せたいと思うもの、常に誠実なのです。最も愛惜しい存在である相手の女性が笑顔でいてくれるために、ツインレイの男性は相手の話をどんな時でもきちんと向き合って聞いてくれます。相手の女性が笑顔でいることが、ツインレイの男性にとって一番幸せで、自分自身も愛で満たされる瞬間だからです。ツインレイ同士はいつも魂がつながっています。相手の女性が嬉しい時は、自分も喜びで満たされるのです。いつも相手の女性が笑顔でいて欲しいという願いから、ツイン男性は常に愛惜しい気持ちで相手の女性を見守ってくれています。その愛を感じることができると、女性はいつも愛で満たされるのでしょう。以上、いかがでしたでしょうか。皆様のご意見、ご感想をどしどしお待ちしてます。チャンネル登録よろしくお願いいたします。